先週の NMB48 ランキングの発表なのだ。先週は広島で STU48 とのコンサートやチューストライクのリリース、超西礼の卒業公演があったりと、いろいろイベントがありありで追い切れナイチンゲールなのだ。第10位は渋谷さゆきなのだ。4月7日のさらば純情公演に出演していたのだ。オープニングの一人一人登場するところで、登場するタイミングで出遅れてスポットライトまで間に合わず、そのまま駆け抜けるという快挙を初めて達成したのだ。何事も初めてのことはいいことなのだ。第9位は坂田美咲なのだ。4月8日にアップされた9期生バラエティ放送局に出演していたのだ。そこでソーラン節を披露していたのだけど、キレキレですごかったのだ。さすがセンターに選ばれるだけはあるのだ。第8位は辰本弥生なのだ。4月6日広島国際会議場フェニックスホールで行われた STU48 との対バンコンサートに出演していたのだ。選抜のアンダーとして選ばれていると思うので、選抜に一番近いメンバーと言っても過言ではないのだ。4月9日の天使のユートピア公演で選抜メンバーによるチューストライクが劇場初披露されたけど、そこにも弥生がアンダーで出演していたし、4月12日のさらば純情公演でチューストライクさらば純情公演バージョンが披露されたけど、弥生がセンターで披露していたので、ますますなのだ。第7位はゆけほのかなのだ。4月7日のさらば純情公演に出演していたのだ。ショートカットの夏をほのがやっていたんだけど、とても可愛かったのだ。ほのも選抜メンバー候補の一人だと思うので要チェックなのだ。第6位は三鴨くるみなのだ。4月9日の天使のユートピア公演で選抜メンバーによるチューストライクが劇場初披露され、金子支配人がデイリーランキングの結果を発表した後にくるみのチーム M への昇格が発表されたのだ。韓国に数年間レッスンを受けてデビューを目指していた経歴の持ち主で、10期生のダンス指導をしたり選抜にも選ばれているので昇格は当然なのだ。春のコンサートで昇格を狙ってたと言っていて、さすがクルネーなのだ。第5位は高橋琴音なのだ。ショールームイベントで獲得した TGC 熊本でのランウェイが4月12日に行われたのだ。吉野美咲とペアでのランウェイだったのだ。2人とも笑顔を絶やさず堂々としていて、おとっちは服顔をさりげなく披露するなどしていて、さすがっすなのだ。第4位は吉野美咲なのだ。同じく TGC 熊本でのランウェイに出演したのだ。高橋琴音とペアでのランウェイだったのだ。ミサチョスは背が高いので他のモデルと見劣りするところがないのだ。もうほっといてよと言って逃げ出さないか心配したけど杞憂だったのだ。第3位は西ゆまなのだ。同じく TGC 熊本でのランウェイに出演したのだ。ソロでのランウェイだったのだ。笑顔の西ゆまではなくキメキメ 100% の西ゆまだったのだ。確かランウェイの方法を学んでいたとか言っていたと思うので、さすがっすなのだ。これからも見たこともないステージを目指して歩んでほしいのだ。第2位は青原由香なのだ。4月6日広島国際会議場フェニックスホールで行われた STU48 との対バンコンサートに出演していたのだ。現地参戦してきたんだけど、そこで一番印象に残ったのがゆかたんだったのでこの順位なのだ。姉からの指導によりダンスもどんどん向上しているのだ。特に表現力は素晴らしいのだ。ゆかたんは犬のモノマネ喜怒哀楽という独自のメソッド演技法で日々表現力を高めているのだ。さすが選抜様なのだ。そして栄光の第1位は
指令なのだ。4月10日 M のサイン公演が卒業公演だったのだ。最後は卒業コンサートで着ていた青いドレスで夕日はどこへ行くを歌唱したのだ。観客席では夕日に見立ててペンライトの色がオレンジ一色になっていたのだ。その物青き衣をまといて金色の野に降り立つべし。 NMB48 劇場で伝承されている言い伝えなのだけど、まさにそれが画面の前で繰り広げられていたのだ。 NMB48 の歴史がまた1ページと銀河英雄伝説の次回予告風に言ってみたのだ。芸能活動はまだ続けるみたいなので陰ながら応援するのだ。そういえばユルテンベルク地方を馬車で移動していた時、巨者が話しかけてきて、地上には大小の道がたくさん通じている。しかし皆目指すところは同じだ。馬で行くことも車で行くことも2人で行くことも3人で行くこともできる。だが最後の一歩は自分一人で歩かねばならない。だからどんなに辛いことでも一人でするということに勝る知恵もなければ能力もないと言っていたので、オペニヒのチップを渡して馬車を降りたことを思い出したのだ。今後も細々と動画を作成していくので交換していただければ助かるのだ。